未来を担う子どもたち。ところが、子どもの7人に1人は貧困状態にあり、その半数は一人親世帯が占めています。一人親の支援制度が整備されつつある今、そこから取り残されてきた人たちがいました。それは結婚をしないで子供を育てる、いわゆる未婚の一人親です。全国におよそ10万人いるとされる未婚の一人親。その多くがやむを得ない事情で未婚を選択した人たちです。結婚しないのにお子さんを産むということに対して社会の偏見というかですね、社会のそういう厳しい目、バッシングなどにも非常につらい思いを持っていらっしゃった。埼玉県に住む F さんは、結婚を考えていた相手の暴力が原因で破局、未婚で出産することを選択しました。現在2歳になるお子さんの将来に不安を抱えています。子育て広場に通って、ちょっと他のお母様たちの友達にはなれないよねっていう声をちょっと実は聞いたことがあるので、いじめとかにあるんじゃないかなっていうのはちょっと心配。子育てと仕事の両立も簡単ではありません。先日も熱を出してちょっと何度か休んだら契約を更新できないっていうことで、今また新しい職場を探しているところで、生活していくのにはギリギリだと思いますね。社会から理解を得られず生活も困窮する中、懸命に子育てする未婚の一人親。その上、制度上でも冷遇されてきました。一人親には家父控除という税負担を軽くする支援制度があります。戦争未亡人への支援から始まり、その範囲を離婚や死別、男性の一人親まで拡充してきました。しかし未婚だけは取り残されてきたのです。結婚したことがあるか否かによって税制上の差があるということで、様々な福祉や社会保障を受ける際の所得の基準が変わってくる。そして税制上も税金が高くなっている。非常に経済的に厳しい状況にさらに追い打ちをかけているという問題について何とかしたい。東京都に住む K さん、13歳の娘と2人暮らしをしています。パートナーとは娘が幼少の時に死別、それまで入籍していませんでした。妊娠中に職場で未婚であることでいじめに遭い転職した K さん、出産後は周りにも子供にも未婚のことを隠してきました。しかし転職先でも未婚であることが知られてしまいます。年末調整ですとか、その何でしたっけ、扶養控除申告書を書くときに必ず家父に丸をつける欄があるんですよね。で、私はもう家父じゃないと分かってるので、つけないでいると必ずなんで家父じゃないんですかっていう問い合わせが人事から来たりして、そこで毎回ねちょっと嫌な思いをするというか。そして同じ一人親との待遇の差に愕然としたといいます。なんで同じね一人親でこの税金で違うのかなとは思いましたね。未婚の一人親に支援を拡大する方法はないのか。そこに早くから取り組んできたのが公明党の地方議員たちでした。各自治体で独自に未婚の一人親を家父とみなし、住民税を一部控除、保育料や公営住宅の家賃を軽減するといったみなし適用制度を推進。本当に声なき声、声も発することができない、そういう声を一番最初に拾ってくださったのが公明党の各地で活躍をされていらっしゃる議員の方々。真剣に考えていただいて、一つ一つ
の自治体でですね、そういった制度を各地に広げていただいたのも実は公明党の、市町村の議員の方々だったんですね。地方自治体でできることはどんどんやっていっていただき、福祉面で変わってきた面もありますけれども、税制のそもそも根本のところは国で変えなければならないので、公明党の国会議員はこれをしっかりとやってもらいたいと公明党の地方議員さんから声が強く上がってきました。関連して核控除について婚姻歴のない母親は適用外であるとの問題もあります。2013年10月公明党山口代表はこの問題を取り上げました。こうした差別の解消に取り組むべきと考えますが、総理の答弁を求めます。それ以来、自民党と公明党で毎年末を行う与党税制協議会で公明党はこの問題を一貫して主張してきましたが、なかなか前に進みませんでした。大変高いハードル、あるいは壁がどうしてもあります。予算の問題というよりも、実は考え方とか哲学とか伝統的な家族観をお持ちの方からすると、未婚の一人親に家父控除という所得控除を認めるということは、おかしいという考え方は非常に根強いです。でそこを乗り越えるっていうことが大変に、困難ではありましたので、粘り強く一つ一つのそういった反対論に対して論破をすると。そこで取った打開策は、この問題を子どもの貧困という角度からアプローチすることでした。自公でずっとぶつかり合ってて何年も経ってましたので、これでは問題解決しません。子どもの貧困を何とかしようっていう点では自民党も公明党も共通してるはずじゃないかと、一致できる、こういうことで文言を変えたんですね。実際に困ってる大変な人たちがいる、そういう人たちを何とかしようじゃないかという。公明党の粘り強い取り組みについに自民党が折れ、2018年の税制大綱でまず地方税である住民税について税制支援することで合意。翌2019年には国税である所得税でも家父控除を未婚の一人親にも適用することが最終的に合意され、2020年から制度改正が実現したのです。これにより婚姻歴や性別にかかわらず年間所得500万円以下であれば所得税は20年度分から35万円、住民税は21年度分から30万円の所得控除が適用されます。また年末調整の控除申請をする際にチェックする項目が一人親に統一されます。誰しも生まれてくる親を選べない中で、婚姻経験があるかないかを通じて差別をしない方向に行ったというのはとてもいいことだと思うし、親御さんも自分が何らか否定されているような気持ちにならないだろうし、もちろん生活も少しは楽になるだろうと思うんですよね。人として誰もが当たり前に持てるようなその尊厳が今回この税制改正によってですね、未婚の一人親の方々にも持つことができたという側面、とても大きな意味があると思います。やっぱり地方の政治を重視している公明党さんだからこそ、どうやらここには支援が届いてなさそうだということを早期に発見できる、そこにどんどん重点を置いておくってことはできると思うんですよね。でそれを期待したいと思ってます。全国の公明党議員の取り組み、そして6年にわたる与党内での粘り強い交渉により勝ち取った未婚の一人親に対する家父控除の適用、地方議員の方々の戦いというものがなければ、今回の制度改正というものには到底至らなかったというふうに私は確信しています。しかし子どもの貧困ということ自体はまだまだ課題いっぱいありますので、学習支援も必要ですし、子どもの居場所づくりということも必要でしょうし、そうした子どもに着目した社会づくりということにもっともっと取り組んでいきたいというふうに思っています。